はい、また一冊の本をご紹介いたします。今日は中山誠さんの、書かれました、バカ売れタイトルが面白いほど書ける本、こういう本ですね。誰でも1秒で思いつく12の法則、見積書、企画書、報告書、メルマガ、すべてはタイトルが命と、こういうことが書かれてますね。で、内容はですね、このタイトルの通りなんですけれども、私自身もですね、ホームページとか、メルマガとかですね、ブログとか、いろいろこのタイトルのね、重要性っていうのは実感をしているんですけれども、個人的には私の場合はこの見積書にもですね、やはりこの売るためのタイトルといいますかね、売るために役立つ、タイトル、を入れるというのが実は自分はできてなくてですね、なぜかこのホームページとか、メルマガとか、そういったものについてはタイトルを考えていたのがですね、見積もりを出すときはですね、本当に一般的な何々のお見積もりというようなものを使ってしまっていましたね。これは個人的にもともと保険会社に勤めていたようなことがあってですね、保険会社が営業で使うような時の見積もり書ってそういうのが多いんですよね。で、無意識のうちに、この見積もり書の件名だけは無難なものにしていたんですけれども、これは実例、この本でですね、実例を見まして、これはやはりこの見積もり書のタイトルもきちんと考えて変更すれば効果がありそうだなということを感じましたので、早速、実行したいと思っております。